こんばんは。二足三門ソフトウェアゲーミング部門所属陣の楓です。ちょっと早寝配信というには早い時間なんですけれども、ちょっと今回はちょっと早めの19時からこちらのゲーム、アノマリーコラプス、どういう意味かは分かりませんが、獣な大歓喜ゲームなのかしら、やったことないんですけれども、こちら中国の方で開発されてるゲームっぽくって、多分ビリビリのマークがありますよね、私の頭の上に。とかで、これまだ発売前なんですよ。今年発売らしいですけど、ちょっと時期分かりませんが、詳しいことはSteam の方で検索してもらえれば出てくるかと思いますが、こちらデモ版が配布されておりましたので、こちらをですね、どんなもんかなということでやってみたいと思います。ローグライクゲームだそうです。我が家は消灯しました。そうですね、錦さんのところは、もう早く寝ていただきたい。錦さんが早く寝られるかどうかちょっとあれですけど、そういう意味では超早寝配信というのは合っているかもしれない。エージェントの制服を着た男が高層ビルの屋上に立ち、暴走した街を眺めていた。主人公かな。巨大な真菌だらけだ。ここまで深刻化していたのがカビの仲間。カビですね、真菌。うん。このグリッチという男はアノマリ対策局 ARA。アンチしかわからん。アンチウンタラカンタラのエリートエージェントであり、イプシロンの暴走危機を解決するため先遣隊隊員として派遣されてきた。この緑色がその真菌を示してるのかな。ケモが可愛い。こういうの好きな人多いですよね。あんまりこの人はちょっとあれなんですけど、一緒に写ってたあの女の子っぽいケモの人がなかなか可愛かったなと思って選んでみました。彼の任務は街の至るところに無害化装置を設置するエンジニアチームを他のエージェントと共に護送することだった。しかし途中で巨大なモンスターに襲われ、混乱の中で皆とはぐれてしまった。対策する方法はあるようですね。最後の無害化装置の信号点はどうやら長い間動かされていないようだ。もしやすでに設置完了していたのか、嫌な予感がする。すでに設置完了していたのか、どういうことだ。不気味な真菌はまだ成長し続けている。早く他の隊員と合流しないと。行くぞ。真菌といえば奉仕ですけれども、前にやっていたあいつを思い出させますね。チュートリアルエンカウント、前に何かがある、行ってみよう。マップで、ノードを選択しエンカウントに進もう。え、なんこれ、ん、大丈夫、落ちた落ちたが落ちたが落ちたが、はい、ということでね、まさにデモ版といった感じでございます。うん、少々お待ちください。大丈夫かな。今回立ち上げるのも初めてなんでね。まあ、こういうこともあるんかなっていう気がしますけれども。落ちた。落ちてまっただ。いやー、怪しいなー。できんのかなー。続きから。大丈夫か?あ、今回は大丈夫だ。はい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 。何かのタイミングで落ちる可能性があるんかな。でもこうやってオートセーブされてるんだったら助かる。こちらのマス。アノマリーモンスターの気配がする通常戦闘戦利品。よくわからんけど行ってみよう。ターン1って書いてますけど。はいはい。エンカウントした。ああ、なんかすごい普通の路地で戦いますね。戦闘開始、敵殲滅。オートセーブは便利、本当に。木曜日の
あの農場配信ではセーブしてないせいでとんでもない目に遭いましたからね。攻撃警報、不気味なモンスターが襲いかかってくる。モンスターの足元の赤いマスと頭上のラインは次のターンの攻撃パターンを示す。よく観察して回避しよう。回避できんの？ロールプレイングゲーム的な戦闘だと思うんだけど、コマンド式の。キャラクターのターンになると移動スキル、待機などのコマンドを実行できる。コマンドの実行には一定の MP または AP を消費する。うん、まあよくあるタイプよね。MP と AP、まあ、多分魔法とスキルとみたいな感じで使い分けがされるのかな。でこうやって誰が誰に攻撃するかがもうすでに示されているっていう、この辺を考えながら戦術を決めていくっていうやつですね。うん、で上には第1ラウンド4ラウンド後に凶暴フェーズに行こう。何凶暴フェーズって。勝利条件は敵殲滅。うーん、これはターン終了時残りの AP はそのまま保存される。次のターンに持ち越せるっていう感じかな。毎ターン開始時キャラクターは AP を1獲得する。何も行動していない場合ターン終了時に休憩とにより追加 AP を1獲得する。さらに AP を蓄え一気に敵を撃破しよう。 AP を貯めて必殺技を使うみたいな流れ。え、嘘、今私休憩したの？そんなつもりはなかったが、操作が分かんないからちょっと、グリッチエージェント RB で詳細、 RB で詳細なんでバーコードがあんの？あーはーはー、スキル特性、 HP、アーマーチ、 MP 回復、先制、うーん、よく分からんね。状態、アーマーチっていうのがあって、これが HP が減る前に減っていくアーマーチ、シールドみたいなものらしいですね。さっき4ダメージ食らったから多分アーマーが4減ってるんじゃないかと思います。面白い画面、ちょっと珍しい感じですね。うん、あんまりなんだろう、ファンタジー的なロールプレイングゲーム、コマンドバトルとかはよく見ますけど、どちらかというとこれ近未来な感じがしますね。照準範囲、斬撃、照準範囲、スキルか、スキル斬撃とスキル、ターゲットに7、筋力、技術力のダメージを与える。照準範囲ってなんだこれ。レベル1エージェントグリッチ、あんまりレベル1エージェントはエリートって感じしませんけどね。移動、斬撃、休息、これ右上に RB とか LT ライトチルト、敵情報表示、環境情報表示か。 LB の3ってなんだ。 LB の3、長押しで行動撤回、撤回撤回ってどういうこと？戻せんの？あ、戻ったあ、やっぱやめっていうことができるんですね。へえ、珍しいな、この手のゲームでそれは珍しい。なるほどね。でこれあれですね、敵からの攻撃のダメージもちゃんと表示されてんですね。赤い線のところに4って書いてある。わかりやすいね。割とロールプレイングでの戦闘ってこうやってみないと分かんないっていうところはありますけど、この手のゲームはちゃんと数字が事前に表示されてて、詰将棋のような、なんだろう、あとシミュレーション RPG みたいな、そんな感じですね。全部計算でなんとかできるっていう。もちろんこういうのもあり、ちょっとオクトパストラベラー的なところもあるような気がしなくもない。移動っていうのもあるんですけど、指定マスに移動する。1マスにつき MP1。 マジックポイントではないのね、 MP って。これ裏に回り込むこともできるってこと？こんな感じよね。
でもまあ一応今回は斬撃を選んでみたいと思います。照準範囲っていうのは気になるけど、観察モードっていうのがあんね。観察モード、戦場のユニットを選択し観察モードに切り替えるとユニットの特性や行動の意図を確認できる。うん、うん、あ、この人ね。変異ネズミ、ネズミなのこれ。変異ネズミ、変異生物、 MP が2ある、強裁 RB、 あーちゃんとあるんだ。打撃防御、これ状態特になし、 HP が12あるよ、 MP 回復が2、先制8、あとまあいろいろ。ユニットのこういうデータまで見られるっていうのはやっぱりちょっとシミュレーション RPG 感ありますね。なんだっけ、最近はシミュレーション RPG みたいな言い方しないみたいですね。あのタクティクスオーガみたいな感じのやつ、なんて言うんだっけ、なんて言うんだっけ、なんて言うんだっけ、忘れた。まあいいや。結局私は攻撃するしかないと思うんで、斬撃でいいのかな。これ斬撃ってこれ通常攻撃ってことよね。移動と斬撃、AP って1溜まるんですよね、一旦。だから1AP1 の攻撃をすれば多分毎ターン攻撃できる、注視プラスマイナス0みたいな。でこれダメージ7って書いてあるけど、筋力、技術力って小さく書いてあるのは何なのか。やってみればわかる。7。ん？どうやって攻撃するのこれ。決定 A ボタン。ん？ん？ん？おお、選ぶのか。ダメージ7、回心 5%。ごえん。これ7っていうのはもうすでに、筋力で補正がかかった値なのかな。7ですね。え？あー攻撃、あーなるほど、そういうことか。攻撃して自分のターンが終わるとかじゃなくって、ターン終了を選ぶまでラウンドか。第1ラウンド、ラウンドの終了を選ぶまでは好きに行動できるようですね。例えばこの後移動することもできるわけ。移動前に1消費、2消費、MP は確か1ターンで2回復ですって。動いてみるか。これ相手攻撃できんのかな。でこれで決定して、あ違うわ、これで待機。ああなるほど。えこれって、これってこの攻撃の向きっていうのはそのキャラクター指定じゃなくて場所指定ってことなんですかね。今このネズミが私の方に4で攻撃しようとしてましたけど、移動することで攻撃できなくなってましたよね。ちょっともう一回試してみようか。3ラウンド後に凶暴フェーズに移行、凶暴フェーズに移行するまではまだ時間があるから。例えば今私の位置に攻撃しようとしてますけど、これ移動でかわしてみると相手は攻撃できなくなるのね。そして同じマスにいることもできんのこれ。なるほど、ちょっと変わった感じだな。でここで斬撃を決めれば倒せる。オーバーダメージ 16%。 戦利品選択、あなるほど、そういう感じか。長方形塊状物体、レンガでしょそれ。筋力1プラス
スキル1次元対価を獲得。1次元対価とはターゲットに7のダメージを与え1マス撃退する。あーなるほどね、撃退っていうのは多分ノックバックのことですよね。あーなるほど、ダメージを与えた上でノックバックさせるってことは多分位置が変わるから、それで攻撃が届かないっていう形になって、移動しなくても相手の攻撃をかわせるみたいな感じになるんじゃないかなと思いますけど、どうなんでしょう。ただこれ使えんのかな。特性首狩りを獲得、ユニット撃破時 AP プラス2。あーこれはいいものではないですか。オッカムのカミソリ、筋力プラス1、スキル近距離突進を獲得。近距離突進とはダメージに突進しダメージを与える。普通、めっちゃ普通じゃない。あ違うわこれ。あー照準範囲ってそういうことか。あこれ私頭で見えないか、私の頭で見えないっぽいけど、これ多分2マス先まで攻撃が届くタイプのスキルっぽい。情報系塊状物体はめちゃくちゃ中国語っぽいな。いや、そうなんかな。さすがに、いや、中国語でもこんなことはないと思うな。単純にレンガというのを難しく言ってるだけ、もしくはレンガというものを知らない人がこういう表現をしてるっていうことなのかもしれない。これ名前の隣というか、名前の欄に星が書いてありますよね。これレアリティを表してんじゃないの。そう考えるとやっぱこの星にこいつの方が便利っぽいから、これ取ろう。どっこ、これ30あるの何、戦利品か。基本報酬30わーん。はい OK、 進む。チュートリアル、アノマリー。アノマリーを回収した。アノマリーは謎のエネルギーを秘めたアイテム。さっきのレンガが謎のエネルギー秘めてんの。用途によりアクティブとパッシブに分類される。規定に従い無断使用は厳禁、適切な保管が必要だが、もう使う気満々でいますけど。生き延びるにはアノマリーの力を借りなければ。アノマリーを獲得したらキャラクター詳細画面から装備しよう。装備がいるの。キャラクター詳細画面って何？キャラクター詳細画面って何？これか。チュートリアル詳細画面、装備解除ステータス、はいはい、これか。さっきのは多分パッシブだよね。はいはい。あー最初は2つしか装備できませんよってこと。アクティブアノマリースキルとは、はいはい、アノマリー2つか、なるほどね。で今一人しかいませんと。OK。あ、来た。医師の影。医師姿の人影が遠くないところに現れた。仲間になれるかも。仲間になれるかもっていうよりは、仲間に、まあいいや。そう、この子可愛かった。医師の姿。私、邪魔か、もしかして。私、邪魔か。ちょっと移動しようか。ちょっとお待ちください。場所を移動します。でも、隣に動いたら隣に動いたで、なんか、それはそれで邪魔になりそうな気がするんですけどね。こうして、こう。で、どう？うん。はじめまして、イプシロンの医師ミラと申します。その服、アノマリー対策局の制服ですね。今回の災害を対応しに。なんでこんなところに一般人が。一般人ではないか、医者か。あ、俺はグリッチ、安心してくれ。 ARA が全て元通り型をつける。ミラさん、ここは危険で、早く安全な場所に隠れた方がいい。安全な場所なんかあんのかね。いえ、私にも行かせてください。イプシロンの危険を黙って見過ごすわけにはいきません。すごいすごい、なんか大丈夫ですか。そんなに仕事でもないのに、仕事なのかな。かわいい、そうかわいいですよね。この子が一番かわいいなと、オープニングで思ってた。
気持ちはわかるがこの先はとても危険だ。お願いです。私治療や射撃なら得意です。医者だから治療が得意はまだしも、射撃が得意ってどういうことなの？注射？そういうもんじゃないでしょ。勇敢な一般人、勇敢すぎるし、なんかちょっとあれかな、破滅願望とか、もしくはあの英雄願望とかあるのかもしれない。ちょっと危険な思想だと思います。民間人を巻き込む権利はないが、事態は深刻を極める。借りられる手は借りておかなければ。そんなこともないと思うんだけど、まあ保護するっていう名目でね、一緒に行動するっていうのは悪くない。それなら一緒に乗り越えよう。まずは先遣隊との合流だ。よく考えればこのグリッチだって迷子ですもんね。この先戦いは厳しさを増すだろう。くれぐれも身の安全を最優先に。わかりました。しっかりついていきます。ミラが仲間になった。かわいいね。二人で攻撃。なんか私の居場所がないな。今私の後ろに隠れてんですけど、ミラがね、あの頭の上にドローン飛んでるんですよ。なかなか可愛いですよ。次、本当に普通の道よ。戦闘開始。敵殲滅。わあ、え、向こうが先？チュートリアル連携攻撃。キャラクター攻撃後、ドーマスにいる味方が連携攻撃を行い追加ダメージを与える。連携攻撃を活用しチームで力を発揮しよう。あー、やっぱ位置取りが結構重要っぽいですね。同じマスにいる。うん。各ユニットは一定のマス容量を占める。通常は1。マスの最大容量は3。マス内のユニットによる専用容量が上限を超えた場合、他のユニットは通常移動によりマスに入ることはできない。モンスターの方にも多分容積があるってことね。クラウデッドマスにいるユニットは不利になるためご注意を。クラウデッドマスとは？それを説明してほしいな。今オーバークラウドって書いてあったけど、それってどういうこと？これやっぱ私逆に行った方がいいかな。逆に行った方がいい気がするな。ちょっと待ってください。やっぱり位置変えますわ。真ん中にいるわけにもいかないしな。この辺にするか。ちょっとだけ真ん中寄りの左。これでどんな感じでしょう。よし、これでいこう。さて、まずは相手の情報を見たい。相手の情報をどうやって見るんだっけ。観察モード。グリッチは斬撃、普通の攻撃で首狩り。ミラは麻酔注射。あん、スキル麻酔注射。ターンゲットに5ダメージを与え、2ターンしびれを付与する。しびれって何ですか。しびれって何ですか。それを教えてほしいな。あ、これだ。オーバークラウデッド。オーバークラウド。クラウデッドは耐震耐性マイナス 10%。 オーバークラウド、ターン終了時最大 HP の 10% のダメージを受ける。え、なんでクラウデッドって何。なんか向こうが攻撃してきたやつ。コンタミネーター、変異生物、特性アーマーブロック。アーマー値が0以外の場合、移動による敵への本マスへの侵入を阻止する。あー、はいはい。相手もアーマー値が14ある。アーマーがある間は後ろに回れないのかな。大柄、追加でマス容量1専用する。この人は多分容積が2あるってことですよね。オーバークラウド、クラウデッド、ブロック、はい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 。この人はブロックしてますよ。そしてクラウデッドとオーバークラウドがありますよ。このクラウド状態にはなんでなったのかな。スキル攻撃防御、もう一回。スキル、打撃、
防御。なんでそうなったんだろう。なんでこうなったかわかんないけど、このマスがまずいと思うから、隣のマスに移動すればいいと思うんですよね。だからまずは、いや待て、連携攻撃ってどうやるの？連携攻撃。普通に攻撃すればいいのかな？これ、誰から攻撃するっていうのは、誰から攻撃するっていうのは、決めらんない感じですか？多分。ちょっと待って、もう一回説明読ませて。説明これか。で、状態異常のクラウデット。書いてないな。状態。なんでクラウデットになったかわかんないけども。あ、これあれかな。溶石がいっぱいだからですかね。この変異種は、大柄だから2使うんですよね。で、我々が2使ってるから4になってるんです。そのせいな気がしなくもないな。まず攻撃しよう。斬撃。ダメージ7。おい。ああ、連携。いいね。これ、キャラクター変えたりできないの？キャラ替えは、キャラ替えはできないの？できないのか。待機。ラウンド終了ってどれだっけ？あ、これか。ターン終了これか。どうしようかな。一回待機してみるか。一回待機。保存された AP は味方も使用可能。戦況が不透明な場合、味方に AP を残してみよう。AP って共有？あ、オーバークラウド食らった。はいはい、やっぱ行動順があるんだな。なるほどね。オッケー、理解した理解した。で、ミラは麻酔注射をして2ターンしびれを与える。しびれとは一体何ですか？しびれ受ける関節ダメージプラス2、 MP 回復マイナス1。関節ダメージとは？連携攻撃、衝突ダメージ型耐性などのパッシブアクションも間接ダメージを与える。直接的な、なんだ、自分で攻撃って選んだもの以外は全部間接ってことなのかな。しびれっていうイメージとはちょっと全然違う効果ですね。しびれって聞くと、あの、行動を抑制するみたいな、そんな感じのものかと思いましたけど、違うっぽい。ひとまず攻撃はする。はい。え、今した？した？した？してないね。ん？した？ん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 ？え？麻酔注射を選ぶ。え、どうやって選んでんのこれ？選んでんのこれ？ターゲット出ないけど、これあれか、ここにいるとダメなの、もしかして。行動不能とは違うんですね。違います、違うっぽいですね。先に移動しないとダメか。なんだろう、麻酔注射の照準範囲は2マスいける、前後2マスっぽいけど、いける
ぽいけどなぜか攻撃できないのは、ターゲットが出ないのはオーバークラウドだからなのかな。先に移動してみようか。先に移動して向こう側にも行ける。こっち行くか。先に行こうか。この人今何しようとしてる？攻撃しようとしてきてる。 OK。 じゃあ先に移動して、あーはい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 、これでオーバークラウドが消えましたね。でこれで麻酔注射、あー選べた。うーん、オーバークラウドって攻撃不能、攻撃できないっていうのもあるのかな。で攻撃する。ハサミ撃ち。何ハサミ撃ちって、あー前後挟んでるからってこと。ハサミ撃ちで追加ダメージが入りましたね今。いいね。いやこれ結構位置取りが大事だな。これで待機で終了か。うん、向こうの攻撃が先なんですよね。でこの人は狙われてるからまず移動して、位置を移動して攻撃を切る。たつもりが切れてないね。なんでだろう、わかんないね。まあ斬撃で多分これでまあ倒せるから、連携攻撃。なるほど、わからん。難しいな。戦利品獲得、戦利品を獲得しながらだんだん強くなっていくみたいな感じだと思いますが、さっきと同じようにレアリティの高そうなメビウスのは無限を獲得、スキル使用時 20% の確率で AP プラス1。これはいいものでは、 AP そのものが攻撃力の強さに直結しますからね。フォックステイルはコーカス打撃、 HP マックスのユニットを攻撃するとダメージプラス1。これはあんま良くないね。 HP マックスのプラス1でしょう、あんまりかな。これさっき見たやつ、これにしよう。無限を獲得、うん、進む。これさ、ミラーには与えらんないの。あ、グリッチがレベル2に。なるほどね。ある技を思い出した。今頃突進を思い出した。攻撃範囲が前後2マスってことでいいのかな、これは。うん、ミナがレベル2に。あなたも思い出すの、いいね。チャージ、 AP プラス1。先行、先行ターン開始に最初に使用された場合追加効果を発動する。へえ。ターン開始後に最初に使用された場合か。同マスにいる味方のアーマーチを4回復する。はあ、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 はあ。で、これは自分のマスにしか効果がない。なるほど。難しいな。じゃ次。またなんかおかしなギミックが。ああ、今度2人だ。インタラクトアイテム、戦闘中インタラクトアイテムが出現する。オイルタンクを押すなどの特殊コマンドを実行するとこれらのアイテムを活用することができる。インタラクトアイテムはそれぞれ異なる用途がある。これどう考えても爆発させるんでしょうと思ったけど、あ、なんかコマンド増えてる。プッシュ、ターゲットを自身から最大2マス押し出す。うんうん、このタンクを、タンク、ドラム缶を2マス押すことができるんですね。2マス押したら向こうまで届きますね。で、斬撃、突進、突進、AP、あー、なるほどね。この突進はターゲットに突進し8ダメージを与える。最初に使った場合には AP と MP の消費はなし。おお、便利じゃん。で、休息か。
どうするのがいいのかな。敵も見たいね。敵を見たいけど、敵どうやって見るんだっけ。まあ、オイルタンク特性がありますね。特性はプッシュか、使用するとユニットを最大2マスまでプッシュ可能。油跳ね、周囲に2枚のオイルマスを生成する。オイルマスとは何だ。爆発物、死亡時該当マスのユニットに10から15のダメージを与え、隣接マスのユニットに半分のダメージを与える。さらにそれらのマスに火を放つ。危ないな。隣接マスのユニットに半分のダメージを与える。なるほどね。ってことはプッシュで2マス押したら、ここね、プッシュで2マス押したらちょうどこの変異体の2人を巻き込むことができるというわけでございます。やろうよ。プッシュ。でもこれプッシュするとさ、あ、まあいっか。プッシュすると AP 使っちゃうから。でも突進あるな。突進使えばいいのか。やってみよう。プッシュでオイルタンクを、え、何？ぶつかっただけで、は、え、ぶつかっただけで壊れんのこれ。予想外。押した後に攻撃が必要かなと思ったんですけど。で、相手がダメージを受けてる。相手がダメージを受けてる上に燃えてる。ちょっと様子を見よう。こいつ。今の状態はターン開始時1スタック消費し X の燃焼ダメージを受ける。 X とはこの人 MP が2あるから、多分最大でも2マスしか動けないんですよね。だから次のターンはちょっと近づいてくるだけで終わると思うから、一旦ここターン終了してみようか。で、 AP が溜まる。チャージってなんだっけ。チャージは AP プラス1。いいね。味方のアーマー値を4回復する。味方のアーマーは十分あるけどチャージしとこうかな。チャージ、おー、アーマー治療自分もなんだ。いいね、いいね。これで AP もたまる。今 AP4。 これでターン終了。はいはい、2マス動いた。2マス動いた。敵はなんか攻撃しようとしてない？気のせい？攻撃マークがついてるけど、これ何しようとしてんの？気になるな。違う、あ、これは攻撃力が下がってるっていうことかな。観察モード、敵、あ、攻撃、あ、そういうことか。なるほどね。この人は1マス先でも攻撃できるわけですか。了解。わかった。スプラッシャーは射撃。ターゲットに3のダメージを与える。前方3マスまでいける。へぇ。なるほどな。結構頭使うな。で、せっかくだからこの突進をしてみようか。AP も MP も消費ゼロなんで。突進、相手を選べないよ。なんで？突進2マス、え、これもしかして3マス先か？突進の照準範囲がよく分かりませんけど、どういうこと？スキル、突進、どういうこと？ 3 マス先なのかな、これ。3マス先と4マス先に攻撃できるってこと？ちょっと一回移動するか。一回移動して、下がって、からの突進。あ、いける。ああ、そういうことか。
近すぎると突進できないってことですね。わかりにくい。ちょっとね、最初は理解するのに、把握するのに、いやでもさっきの照準範囲はもうちょっとわかりやすい表示にしてほしいですね。ただ四角はなんかちょっと太い字で書かれてるみたいな、そんな表現でしたからね。あ、突進するとその場所に移動もするんだ。で戦利品獲得なんですけど、これさあ、やっぱ他の人に渡すこともできるんだ。いや待てよ、さっき取ったやつって私装備してなくね。あー、パーティー共有だ、そうだ忘れてた。特性バランスを獲得。ターン開始時 MP が3未満の場合 AP プラス1、3を上回る場合 AP マイナス1。あはー、現状 MP って、現状 MP って2で始まってるけど、3になったら AP 減っちゃうってことですよね。プラスにもマイナスにも効くアイテムですけど、捨てることってできんのかな。でこれオッカムとレンガ、これアイテム説明のとこに多分使用必要な AP の値とか MP の値とか書いてるんですけど、それはわかるんですけど、その隣になんかこれなんだろう、砂時計のマークがあって3とか書いてあるんですけど、これ一体どういう意味なんかなっていう気はするかな。どうしよう、バランス気になるな。 AP プラス1は大きいですもんね。やっぱこれ取ろう。はい、進む。でこの画面で、この画面で違う、どれだっけ、これか、パッシブアノマリーを装備しましょうっていうことよ。さっきもらったの装備してなかったですからね。スキル使用時 20% の確率で、はいはいはい。でキャラクター変えて、でここで、そうだ MP ってどこ書いてある、あ、あった、 MP 回復2って書いてます。ん、ちょっと待って、これってターン開始時、ターン開始時ってことは、ターン開始時ってことは、ターン開始時ってことはマイターンってことですよね。マイターン MP 使っとけっていうことか。なるほど、使いづらいな。まあ、ちょっと装備してみよう。よし、これで次いきます。なんかミラが前出てるのがちょっと逆の方が良くないっていう気がするけど。お？今何した、今何したお前。ネズミ変異体が一番最初に行動したんですけど、何した、わからん、わからん。こいつはまだ何にもしてなくって、これが次のターンに攻撃しようとしてきている。うん。攻撃を選んだだけなのかな？まあいいや。で、このターン何をするかと言いますと、突進したいけど、近すぎて突進できないっていう話。攻撃して一旦下がるか。そうね、そうする。斬撃、これ一緒にいれば連携攻撃できるっていう話よね。今あれですね、連携攻撃殴ってましたけど、あれ AED でしたっけ、あの心臓に電気流すあれのパッドで殴ってましたよね。壊れますよ。で
突進できる位置まで下がろう。突進できる位置まで下がろう。2つ下がる。うん。で待機。わあ、なんだ、モンスター攻撃タイプ。モンスターの攻撃タイプには単体攻撃と範囲攻撃がある。頭上に、何これ、刀と表示されている場合は単体攻撃で、刀がたくさんあると範囲攻撃。ああ、なるほど。マスにいる全員に当たるっていう感じかな。モンスターによる単体攻撃が赤いマス内の最も近い敵にダメージを与える。ああ、はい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 。なるほどね。さっきミラが前にいましたけど、この図ではブリッジが前ですね。どうやって決まるんだろう。モンスターによる範囲攻撃は赤い斜線付きのマス内の全ユニットにダメージを与える。はいはい。範囲攻撃ですもんね。OK。ん？ん？おかしくない？変異雲はあのマスに攻撃しようとしてますけど、誰もいませんよ。いいの？誰もいませんよ。何がしたいんだろう。じゃあどうしよう。じゃあどうしよう。これはネズミを先に退治した方がいいですよね、きっと。うん。雲はなんかあさっての方向に攻撃しようとしてるから。でも前に詰められたから。悩ましいな。これ次のターン、いや。これチャージするのが先か。アーマー値を回復する AP プラス1。アーマーは減ってないから今やる必要もないか。攻撃すべきじゃん。攻撃は5ダメージ。な悩ましいな。どうするのがいいんだろう。次のターンで攻撃してくるけど、アーマーがあるから別に食らってもいいんですよねっていう感じ。うん。ここで AP を温存するっていう方法もあるんですよね。AP 温存して、グリッチに回して、グリッチにゴソゴソ戦ってもらうみたいな。ひとまず移動しよう。いいのか？本当にいいのか？まあ、わかんないから行こう。こうすると今誰もダメージを受けないことになっている。ここで麻酔注射は2マス先まで届くからどっちも攻撃できる。チャージするにはチャージするには足りないんだ。どうするのがいいんだろう。ネズミ、クモ、状態異常とかあったな。一応倒すか。倒すだけ倒すか。いや。倒すか。倒すか。ほんとどうするのがいいのかわかんないな。はい。で、これで、このターンは終了。AP1 残ってるのが、はいはい、グリッチに回ったんですよね、これ。でグリッチはどうかと言いますと、突進しようと思ったけど突進ができないんですよ。うん、追い詰められてんね。道路がずっと続いてるように見えて、実はここが画面端なんですよね。ってこと考えたら移動した方がいいのかな。移動するか。1、2、まあ、ここ移動しても多分相手は攻撃はできないから、おい、これで待機。ターゲットなし。いいね。中途半端な攻撃の仕方してくんな、この人。どうすんのがいいんだ？どうすんのがいいんだ？あ、ちょっと待って、ここも画面端なの？なんか、
移動。あ、画面端だ。結構フィールド狭いのね。たくさん動けるように見えて、あんまり動けるとこなかったですわ。こうなると突進使いづらくない？なるほどね。どうしよう。連携攻撃もしたいけれど、2つ動いて連携攻撃するか。連携になるかな。ひとまず動こう。1個2個で、この段階で麻酔注射があいつに届く。あ、でも連携攻撃できますね。おい、しびれが入って連携攻撃が入る。いいね。なんかよくわかんないけどデバフがかかってるのは多分しびれで、 AP あるからもう一回行動できるけれど、ここはチャージか。あ、チャージしたかったな。ここは待機。 AP をグリッチに渡してグリッチが攻撃した方が、あ、しまった、届かないんだ。そういや届かないんだ。突進するか、移動して突進して斬撃するか。いいね、そうしよう。1個下がってで、こっから突進決めて、ほいほい、8ダメージで、その後斬撃を決めていくで、 AP がまだあるからもう一発決める。あ、うまい、完璧じゃん。いい流れだった今のは。かなり頭使ったけど。可燃草、技術力1、スキル指向性爆破を獲得。範囲内のターゲットに3のダメージを与え、地面に火を放つ。燃焼末でターンを終了するとクールタイムをリセットする。あ、クールタイムか。一回使ったスキルは再発動に時間がかかるみたいな、そんなやつですね。技術力って何？役に立つの？役に立つの？技術力ってデックス的なやつかな。ボトルライト、ターゲットに4のダメージを与え、さらに電流を引き起こし2の間接ダメージを与える。電流とは、電流はターゲットに1たす知力の 10% のダメージを与え、 30% の確率でターゲットに隣接的に伝導する。ターゲットに湿潤が付与されている場合必ず伝導する。なるほどね。まあ 30% の確率で周りにもダメージを与える。なるほど、分かったような分からんような。これグリッチでもミラでもダメージ変わんないっすね。筋力が高いのがやっぱりグリッチ。撃退するか。奇襲ってなんだ。ターゲットの背後を取った状態でこのスキルを使用すると追加効果を発動する。後ろからやると撃退マス2マス撃退するってことか。ちょっと取ってみるかな。4のダメージを与え、気力が高い人間が使ったらこの辺はダメージ上がりそうなんですけど、大したダメージじゃないんよな。ちょっとこれ取ってみるか。はい、レンガ。進む。チュートリアル、手がかり最大。手がかりが最大に達すると マップにボス戦闘が出現する。勝利すると次のチャプターに移行する。
あー、なるほどね。ブリッジ、周りの神経が活性化している気が、嫌な予感がします。まずい、アノマリーエネルギーが無害化装置の信号点付近に集中してる。偶然でなければ特殊な個体か異常な集合体があの辺りにいるはずだ。他の先遣隊隊員もそこに。どうだろう、実はしばらく連絡が取れていないんだ。ミラさん、もし何かあったら迷わず近くの避難所に逃げるんだ。時間は俺が稼ぐから。いいえ大丈夫です、どんなことがあっても最後まで一緒に戦います。そこまで言う、おかしなお医者さんだ。なぜそこまでするのか知らないが、何か理由があるんだろう。よし行こう。何かあるんでしょうね、やっぱり。あー、もうボス戦ね。でボス戦の前に、これじゃないや、さっきのアクティブアノマリー、これか。これね、撃退した、これ結構いい気がするな。撃退して距離を離して、でそこで、そっから突進だっけをするみたいな連携が取れますよね。いいね。さあボス戦です。